剣譚の始まりです。勝ち切りましょう。怪人の怒りだ。働きまでこの世に全てを。エングラスアロー、それ私の出番だね。世界を変われ。くらえ支援しちゃう。この世に全てを。エングラスアロー、しょ、私の新たな力、オーロラサンクチュアリー。さあ参りますわよ、ミリオンフリッピング。夏真っ盛りです。癒しの輝きを放て。まだこの世に全てを。エングラスアロー、働きますわよ。どうに立ちます。ご命令とあらば。夏真っ盛りです。癒しの輝きを放て。私の出番だね。世界を変われ。この世に全てを。エングラスアロー、私の新たな力、オーロラサンクチュアリー。さあ参りますわよ、ミリオンフリッピング。この世に全てを。エングラスアロー、この世に全てを。エングラスアロー。精霊よ、任せてくださいまし。夏真っ盛りです。癒しの輝きを放て。それせ、この世に全てを。エングラスアロー、くらさあ参りますわよ、ミリオンフリッピング。なんかいるね、怪人。うっつー、汗で全身べっちゃべちゃだわ。コロスケ、なんとかしてよ。そう言われましても、風の精霊の力を借りてもここでは熱風になってしまいますし、残念ですがジオゲヘナの環境に慣れるしかないのでしょう。二人とも、あれを見て元気を出してください。あの植物は火のような実をつけていますよ。やばいですね。何テンション上がってんのよ。ってどう見てもヤバい木なんだから近づくんじゃないわよ。絶対食べられないし、食べないから。もうまだ何も言ってませんよ。よだれ垂らしながら言っても無駄よ。っていうか、あれって食虫植物じゃないの。いや、めっちゃでかいし、サイズ的に食虫っていうより食人植物でございますね。あ、そっちでは大きな獣も捕まって溶かされてますよ。じゃあ私たちなんてもっとヤバいじゃないのよ。こんなおっかない場所で人が生きていけんの。ジオゲヘナは弱肉強食の世界と聞きました。人も相応に強くなければ生き残れないでしょう。そういえばここで出会った人たちも強そうでしたね。ジオテオゴニアの人たちとはまた違った雰囲気でしたし。魔物だって明らかに違うわよ。でかいし強いしヤバそうなやつばかりだし、絶対まともじゃないわ。到着して早々エリマキの魔物に追われた時は肝を冷やしましたね。噂をすればあの時のエリマキ、まさかずっと追っかけてきてたの。執念深さもまともじゃないですね。戦いますよ。私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリー、私の出番だね。ようこそ。歓迎しよう、剣の解放。世界を変わら、参りますわよ。噛みつきなさい。ちょな、ミリオンフリッピング。この世に全てを。火力を集中させれば。エングラスアロー、やりますわね。夏真っ盛りです。大いなる海の力、癒しの輝きを放て。本に来ます。それほい。この世に全てを。火力を集中させれば。エングラスアロー、
その調子で。くらえ。早く、強く、鋭く、この世に全てを。火力を集中させれば。エングラスアロー。お見事でございます。くらえ。この世に全てを。火力を集中させれば。エングラスアロー。夏真っ盛りです。大いなる海の力、癒しの輝きを放て。ではミッチャ、さあ参りますわよ。噛みつきなさいじゃな。ミリオンフリッピング。支援しちゃ。働きますわよ。私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリー。怪人め、この世に全てを。火力を集中させれば。エングラスアロー。すごいね。私だって精霊よ。まさか襟巻きが変形するとは。ジオゲヘナの魔物は一筋縄ではいきませんね。動くとお腹が空きますね。ということで、この襟巻きさんを料理しましょう。言うと思った。私は嫌よ。ご飯ぐらいまともなものを食べたい。もうギャルちゃん、好き嫌いはダメです。それに襟巻きには体温調節の機能があるんです。食べたら涼しくなるかもですよ。ってそれ、エリマキトカゲの生態の話でしょ。じゃあ食べたって意味ないじゃない。私は騙されないわよ、アホリーヌ。あの、ペコリーヌ様、キャル様、今しがた魔物が食人植物に食べられてしまいました。食人植物さん、横取りはダメですよ。あらら、残念ね。じゃあしょうがないわね。ほら、魔物料理は諦めていくわよ。とわっ。ペコリーヌ様、キャル様が食人植物に食べられています。っていうか、服の端っこが溶けてきたんだけど。助けて。植物さん、キャルちゃんを返してくださいって。うわペコリーヌ様まで。お二人とも今助けに参りますって。3人とも捕まっちゃいましたね。やばいですね。さすがはジオゲヘナ。魔物も環境も全てが大変過酷な世界でございます。感心してる場合じゃないでしょ。死ぬ気で脱出するわよ。せーの。皆様と得た勝利でございます。